はい、今日は糸こんにゃくの代わりにこんにゃくの薄切りを作ります。さつまいもも同じような形に切っていきたいと思います。これで5分水につけておきます。はい、こんにゃくを炒めします。火をつけました。こんにゃくの代わりに平麺を、はい、ここに砂糖を振ります。大さじ半分の2杯、小さじ2杯に当たります。はい、炒め合わせてお酒、醤油、いいね、炒め合わせて抜きます。はい、落としてきます。は
ちょっと多いわけです。まあ、少々。
はい、盛り付けです。はい、大根と人参のすりごま和えです。割と美味しそうにできました。ごまの香りが漂います。